うするんそれ。そんなにユーザー戯れてどうしたの。ダメだな。ダミナン。ダミナン。持たないよ。持たない。持たないよ。持たない。ダミナン。これでもダメだって言うけどね。これトゲとかそういうのやられただけだからね。別にこのユズ自体がダメなわけじゃないんだよ。これダミナン。また来た。そんなにダミナン。ねえ。ダミダミ。ダミナン。これどんな消し分けしてるん。ダミ？ダミ？あダミ？あダミ？ダミなん？ダミ？大丈夫？ダミ。いっぱいですの。昨日風が強いからみんな落っこっちゃったこれ。ダミ。ずいぶん綺麗ね。大きい柚子でござる。ほら。柚子胡椒作ろう。綺麗なので。こっちがダミなん。これ傷もんだけでね、別にダミなわけじゃないんだよ。ね、なんでここにハスがあるの。なんでこいつだけの。間違えちゃって入っちゃったんだって。入っちゃった。好きだよな、本当にな。皮はね、こういうダミなやつでもこういう綺麗なところに柚子胡椒にできるんだけどね。できるよ。柚子胡椒作っちゃおうぜ。じゃあこっちはまあ保存が少し効くからで、うん、こっちは果汁と柚子胡椒の皮は入る。柚子がもったいないからな、うん、みんなな、ね、使っちゃおうぜ、ね、あれ、蜂蜜王子の蜂蜜は、うん、柚子蜂蜜も作ろうぜ。わかった、オッケー、ラージャー柚子蜂蜜の蜂蜜、蜂蜜王子のところから持ってきたよ。いい蜂蜜だ。これと柚子で柚子蜂蜜を作ります。蜂蜜はね、温めてサラサラにしないと入れづらいんだよね。とりあえず汚いところね。ただ柚子蜂蜜でほら見栄えがね、こういうのこういうトロ、こういうのね、トロね。柚子の風味ってすごいんだよね、うん、でも今の時期だけだから大事にしないと。1年に1回でこの裏側の黒いところも最後取るんでしょ。じゃあこれで丸ってあるんで、ね、ペタ抜きだね。ほうね、大丈夫でしょ、うん、おー綺麗だ。種をポイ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 取って、でただ本当に雑に切ってね、ザクザクって、ザクってこうやって入れちゃうだけなんだけど、こうやって、うん、ちっちゃくて、ちっちゃくて、なんかあんまり雑じゃあれ、あとはこれに蜂蜜を垂らしていくと、これを全部で3つ作っていくと。よし、じゃあ全部入った。あとこれは果汁にしよう。それだけ。ラスト1個は果汁。果汁も入んないからね。果汁、清潔じゃないとダメなんだよ。ようやくね、蜂蜜が溶けました。蜂蜜王子の蜂蜜がようやくこんなに溶けました。で、これこの中に入れていきます。ちなみにこれが前回作ったやつ。これをまたこの間3つ作ったんで、もう2ついただいちゃいました。焼酎に入れたりね。
柚子蜂蜜ジュースにしたりしていただきました。おお、蜂蜜がね、美味しそうですね。直接ね、これ市販されてない蜂蜜なんですね。これ蜂蜜王子のところの蜂蜜をね、特別に譲っていただいてます。まあ、うちの息子たちにも分けてな、あげるんだけど、大変好評です。うちで採れた柚子と一緒にこうやって蜂蜜とね、柚子を作ると、やっぱ冬場にいいよね、こういうのね。この柚子蜂蜜ね、すごく喉にいいしさ、体にもいいよね。手が混んでるよ、やってることが混んでる。感じです。混ざるね。こうやってサラサラになっちゃう。こうやってサラサラにね、果汁と混ざってね、サラサラにね。いやー、これはやばいでしょ。だから、これはね、やばいですよ。非常にやばい。いいですか、はい、できたようです。この蜂蜜ね、やばいんですよ。マジでやばい。この蜂蜜がうまいの。舐めてみる、ね、いや舐めたいけど今動画撮ってるから。うわー、やばいね。これほら、こぼれるって。こぼれちゃう。 もったいないよ、こぼれたら。やばやばいやばいやばい、うん、ほらこれだよ、やばい。はい、じゃあこれ冷蔵保存して出来上がりです。これが蜂蜜王子の蜂蜜、そしてこっちが柚子蜂蜜ね。美味しくいただいていきますか。はい、ご視聴ありがとうございます。どうも。